次はソファーの掃除機をかけます。よっ。うわっ。で、ダイソンちゃん使います。あ、なんか嫌な予感しかないんですけど、多分ダイソンちゃんが充電にならないっていうことは、多分バッテリー死亡説が高いと思うので、これはダイソンに連絡をしてバッテリー交換になると思うんですけど、前回やった時に1万円以上、送料込みなんですけど、1万円以上かかったんですよ。なので、それをやって1年ぐらいでまたこうなるということは、ダイソン恐ろしい。どうしようかな。これは使わないかな。せっかくのダイソンが。なので、優等生なこの子を使います。今日は暑い。カメラの前失礼します。外の温度は22度ぐらいなんですけど、なんか家の中が異様に暑い。日当たり良すぎるからですよね、きっと。普通に家の中30度以上になってます。暑いです。次はコロコロをかけます。椅子を戻します。重たい。絶対うちの旦那こういうこともやってくれないし、手伝ってもくれない。それなのに散らかす。なんてやつだ。よいしょ。よいしょ。重たい。よいしょ。で、さらに、この椅子は、ここが、折ります。一応ここに飲み物とか置けるっていう感じにはなってるんですけど、なんか、微妙に置いたことがありません。別になくてもいいかなって感じではありますね。よいしょ。こんなもんでしょう。